はい、おはようございます。一個、ちょっと日本人の前、うん、サッカー選手だったじゃん。はい。いくつの時まで？24までサッカー選手。サッカー、そうね。社会人でね、うん、選手としてやってましたね。そう。何だったっけ、それ。どこのチームだったんですか？マツダ。マツダの。車の。今日ヒュンダイ行ったけど、マツダ、日本のマツダ。マツダの何？その中で社会人がやるサッカーの。そうそう、会社のチームね。はい、はい、詳しいですよね、ところ。サッカーに。今も好きでしょ？好きよ。何何何、俺これ全然分かってないよ。なぜかというと、何だから多分その凄さが分かるかなって思って、ちょっと韓国の自慢になるかもしれないですけど。何、イギリスのサッカー知ってる？うん、そこにプレミアリーグ、うん、トートナムっていうチームがあるじゃん。あ、知ってる知ってる知ってる。ソーノンミンっていう韓国の選手がいるじゃん、うん、今回のイギリスのシーズン終わったんですよ。あ、そっかそっか、うん、そこで得点王になったんです。嘘、アジア人初。チュコヘー、チュコヘー。しかもトトナムも最後の試合で、うん、チャンピオンズリーグ行けるかどうか。ああ、なるほど。順位もね、変わってくるから、うん、4位だったけど、4位まで行けるんだよね、うん、チャンピオンズリーグ。でもまあ4位だったけど、5位と あんまり点数の差がなくて、うん、勝ち点の差がね、うん、そっちで勝って、しかも最後のソーノフミンが2つのゴールを決めて、それで得点王になりましたよ。近い。イギリスでそのゴールをちょっと見せようかなって。 いやこれは違う選手、違うやつかい、うん、違うやつかい。これ最初のゴール、あ、1点目ね。最後の試合だよ、うん、要はこれで勝てばチャンピオンズリーグにも行ける。そう、あ、取った。これも違う選手、ね、あ、これ違う選手の喜びそうになってる。ここからね、うん、3-0 になったじゃん。ああ、今3-0。選手、同じチームの選手たちみんな知ってるのよ、うん、このソーノフミンがこの試合で得点王になるかならないか。はいはいはい。だからここからもう完全応援モードなのよ、ソーノフミンに。ソーノフミンパス出せみたいな、うん、決めた、入れな入れなっていう。みんなパス集めんだ。このチームの中でも結構やっぱりね、なんか尊重されてるっていう。ああ、そうよそうよ、うん、だからそれを見て韓国人結構嬉しかったみたい。もういいね、人柄もいい選手だっていう。見たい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 。だ、本当はもうそこにソーノフミンいたらみんなパス出すでしょ、ゴール前に。そうそう。お前が決めろみたいな。でもここでもう来た。ここでもそう、後半だったのよ、後半。だからみんなね、あ、今回は無理かって、うん、いや、このね、このダイレでパス出した人がもうソン・フンミン見てたもん。そうで、本当は自分でいけんのよ、この人多分。それで何回のチャンスもあったけど、うん、なかなか難しかったんだよ、最後ね、最後。自分でも決めちゃった。すごい、これすごいじゃん、最後のシュート、これ、うん、みんなもみんな盛り上がってて、これキーパーちょっと手下げたんじゃない、これ。相手のキーパーも本当、ああ止めれるけどみたいな。でもこのジョンはソーノフミンジョンって呼ばれてるんですよ。すごいね。かなりこのジョンでキックするとゴールの確率が高い。あ、なるほど、両足使えるから、こっちでもこっちでもあの角度までいけば、うん、そこがソーノフミンジョンって言うんですよ。なるほど、そこに自分で持ってって、そうバーン打って、やばくない？アジア人初だよ。あれじゃん、ね、日本人が大谷選手見るとめちゃくちゃやばいじゃん。そうそうそう、ああ、そっか、一緒だ、うん、韓国人が言うには、うん、サッカーってもっと全世界がやるじゃんっていう。やめて、大谷さんもいいじゃん、大谷さんも。でも野球ってちょっと限られてるじゃんっていう話で。中田英寿ね、日本にもいましたけど。そうそうそう、その時暑かったじゃん、結構暑かったね。でそれよりもすごいよ、まあまあとってもだよ、イギリスだよ。いいですね。いや、これはもう地下兵。いや、でも本当私も嬉しかったです。なんか国民としてね。嬉しいでしょ。嬉しかった。なんか鳥肌立つよね。なんかここが熱くなるっていう。だってさ、世界最高三大リーグだっけ？そう。
4大リーグの中で正直イギリスが私は正直一番ちょっと面白いんじゃないかな、面白いリーグなんじゃないかなと思うんですよね。そうね、そこでさ、しかも今ソヌミンがね、ソヌミン選手がワールドカップ今年冬やるじゃん、うん、真ん中のモデルになりました、うん、メッシがいたのかな、メッシ、なんかやっぱり、でも韓国のワールドカップじゃないのにこのセンターに、センターにソヌミン、そうで脇にメッシとかやばいね、やばいねだからもしかしたらレアル・マドリードあるよっていう話で、てか絶対その上のチーム来るよね。だってトッテナムもまあいいね、すごいけど、うん、もっとね、そうそうそう、ランクのこっち的にこっち的にどうでした、サッカーの経験者として。僕キーパーだったんで、そのまた価値観が違うけど、やっぱりすごいと思うよ。点決めないとほら評価されないわけじゃなくて、日本人がもしそういう風になったらこう嬉しいでしょ。嬉しい。もうなんだろう、で今の大谷さんぐらいやっぱすごいと思っちゃう。本当だよね、もうテレビ番組でずっとやるよね。やる。こうなると。でこれでまたほら韓国の方もワールドカップ見るのめっちゃ楽しみになるでしょ。そう。いやワールドクラスの選手が自分のチームにいるんだよ。そうそうそう。いやクラスというかもうトップだし。だからその状態でワールドカップ迎えるでしょ、だって。そう。ちょっとこういう自慢がやりたかったです。言っていい、これ何も言ってなくてここでやってるからね俺スタジアム入んのかと思ってテンション上がったらまだありますまだまだ野球見よう一番楽しそうじゃん、なんか一番終わり